Yomina, welcome back to my channel Aina Edits. Untuk info animenya ada di akhir video ya guys. Selamat menonton.出かけるときに明日の誕生日、お兄ちゃんが一番欲しいものを待っててね。何やら無茶をするのではないかと思ってな。ごめんねお兄ちゃん、私元気になったよ。まず下手な嘘をつくものだ。強くなりたかったんだよ。本当は魔法のお勉強がしたいんでしょ。お城に行けないから一人で竜を倒せるようになって言いたかったんだよ。プレゼントにしたくて。私は嘘つきだった。可愛い妹がいてくれればそれでいい。だって私はお兄ちゃんじゃないのに。あるかな、お前を助けてやることができる。いつ何に生まれ変わるのか。私は大丈夫。最後にプレゼントをもらおう。俺の妹になってくれ。お前は俺の妹だ。偽りなどでは決してなかった。お兄ちゃん、私強くなるから。ああ、今度は嘘じゃないから。信じている。必ず会いに来い。お前は俺のTerima kasih sudah menonton sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys, biar Mimin lebih semangat lagi uploadnya.